สวัสดีครับโตโย楽太ครับ。はい、皆さんこんにちは、チョン楽太トヨでございます。ただいまですね、私は、バンコクのスワンナプーム空港に到着いたしました。もう、イミグレーション入国審査場のね、ちょっと手前なんですけどね。で、今回は、この、スワンナプーム空港ですね。到着した時とかね、皆さん初めての方はわからないと思いますので、空港の概要をね説明したいと思います。こちらまずですね、到着したイミグレーション前でございます。ここ2階になりますね。上が3階、出発の階ですね。はい、でこちらね曲がると、入国審査場になります。その手前には免税店もございますね。こちらには ATM がございます。この入国審査場の上にはねこうやって、到着案内がでっかいね案内板がありますのでね分かると思います。で、バンコクでね入国する方は、ここで入国なんですけども、バンコクで降りる方はね、ここから国際空港、国内線の国際空港に乗り継ぐ方ですね。で、チェックイン、スルーでチェックインしてて、荷物もね、スルーで預けてる方は、ここのね、ずーっとまっすぐ行くと、突き当たりのところに、乗り継ぎ用の、専用のイミグレーションがあります。そこで入国審査をして、でその後ね国内線のエリアに、進むことになります。ここでね時間余裕あればねここで入国してね一旦外出ちゃってからまたね国内線の方に、行ってもね大丈夫ですけどね、逆はダメですけどね、はい、乗り継ぎない方はここで必ず、降りないとダメです。はい、でね例えば乗り継ぎある方でもでひょっとしたらチェックインはね、2枚乗り継ぎのチェックインももらってるけど搭乗券ももらってるけど荷物がここで受け取りになってるとかね、という場合はここで一旦降りて荷物受け取らないと自分の荷物ねもらえなくなりますんでね、はい、気をつけてください。はい、ではね入国に進みたいと思います。非常にね空いてました。もうイミグレもね各列3人とかねそんなぐらいでしたね。ほとんど待つこともありませんでした。で今ね荷物台のところに来てます。でこちらにね両替所あるんですけども、今確認したら、日本円1万円で2293だったかな。むちゃくちゃレート悪いですね。これだったら今朝の、ね、福岡空港のレートの方が、全然良かったです。なのでねこの中で、両替はねしない方がいいですね。でこちらにもまだね免税店だよな。ここで買えば多分免税だと思います。で荷物を受け取るんですけど、私はねその前にここで SIM カードチャージしようと思います。外にもあるんですけども、外よりは多分中の方が空いてると思いますのでね、はい、ここでチャージをします。私は4日ぐらいあればいいんですけども、最短でも8日しかないので、この299にします。ちなみにこれクレジットカード使えません。ไส้เสื้อสงกรานต์เหรอไส้เสื้อสงกรานต์เหรอフリーเหรอフリーเหรอ今なんかこれをくれましたไส้เสื้ออะไรต่อสงกรานต์เหรอเสื้อสงกรานต์今回は荷物の受け取りがね一番端の5番です。ここがね一番端っこになります。1番から4番まではこの壁の向こうですね。この壁の向こうは国内線のターンテーブルが4つあります。そちらがね1番から4番になってます。
荷物を受け取りましたら、税関をね通りまして外に出るわけなんですけども、ここね税関、今ここね B ってでっかく書いてあるじゃないですか。この空港はね ABC って3つの出口があります。 A はね国内線なんで、そこから日本から到着した方が利用することはないんですけど、ここのね B とね、あと奥の方にね C っていうのがあるんですよ。ずーっと奥の方、このねターンテーブルの番号でいくと20とかぐらいかな、あそこですね C っていうのがあるんですね。でどちらで出てもいいのですが、通常は個人の方は、ここのね B、この B がね大体真ん中になりますのでね B から大体出ますね。で、ただしツアーの方、ツアーで空港にガイドさん迎えに来てますよっていう方ね、その方は C から出てください。C の出口を出ると左側にね、ガイドさんがプラカード持ってね待ってるはずですので、ツアーでね、ここで送迎のガイドさんと会いますよという方は奥の方のね C の方から出てください。間違ってねここから出ちゃっても外でねここは外出て左の方にずっと歩いていけば、C のねそちらのガイドさんの方には行きますけどね、その辺だけねご注意ください。ここから出たけどガイドさんいないぞとかね、すごい不安になると思いますのでね、その点はご注意ください。外に出てきました。税関は基本日本人だったらほぼねスルーですね。そのまま普通にずっと歩いてくればいいです。で X 線の検査の機械があるんですけども、日本人の場合だとよっぽど大きな荷物持ってたりとかね、荷物たくさん持ってたりとかするとチェックされることもありますけども、大体ねスーツケース1つとか、2つぐらいならね、ほぼ日本人は止められることはないと思います。でこちらがね先ほど、ここにも書いてありますね B の出口でございますね。で、B の出口を出て、右側に行きますと、通常ね右側に出ることが多いんですけど、ここねホテルの人が待ってます。はい、でこの出たところにだいぶ変わったな。ここね同じようにね空港の空港じゃない SIM カードのね売り場ですね。 SIM カードの売り場があります。ただね私の今までの、経験ではねこの外の売り場の方が待つことが多いので、私は今中の先ほどの売り場で、購入してます。はい、で大体左側出てね右側に出るんですけども、ここのねスワンナプーム空港からレンタカーを、頼んでるという方ね、ここからレンタカー借りるという方、その方はこのレンタカーの窓口っていうのはこのね左側の奥の方になります。この辺ですね。この辺がねレンタカーの、窓口になりますので、レンタカーをここで借りてる方は出たら、左に向かってください。この下が先ほど、出てきたところですね。で、このね空港で、例えばお知り合いの方とかね車で迎えに来るので、待ち合わせっていう、方もいらっしゃると思います。あと最近だとあれかな、グラブとかもそうなのかな。その場合にこういうね出口で待ってる、方もいらっしゃいますけど、結構ね何番出口で待ってるってね、連絡が来ることがあるかと思います。そのね何番っていうのはね今ここ5ってね大きく書いてありますね。ただ5番って言ったらこの5番の出口でございます。ここの5番の出口の、どこ外か前か分かんないですけど、そちらでね、車待ってるということになりますのでね。であちらね6番でございます。6番がそこにあります。はい、出口を出ましたら右の方から、12345でね一番左が、10という番号がついています。大体ねどうなんだろうな、4番とかね
まあ、この5番とかね、その辺の番号を言ってくる人が多いんじゃないかと思いますけどね。はい、ですので、出口、先ほど、税関のところは ABC という、ね、出口でしたけど、ここの外に出てターミナルからターミナルの外に出る、出口が12345という、ね、数字になってますのでね、もしね数字の何番出口ですよって言われたら、この番号をね探してください。続きまして3階の紹介をいたします。3階はですね、レストランとか売店とかがある、ね、階でございます。この1階下の2階が到着階で、1階上の4階が出発階でございます。出発ね、日本に帰国される際にチェックインされてから、食事時間余ってね食事しようかという時にねご利用される方も多いかと思います。でただし、金額はね正直ここはタイ価格じゃないのでかなり高いですね。高いは高いですけど、とは言っても出国をした後の中の店よりは安いです。でここのね空港で、安く食事したいよという方は1階にフードコートがございます。また後でね紹介したいと思いますけどね、時間があればねそちらの方、行ってください。1階のフードコートでしたら市内よりも気持ち高いかな程度のね、金額で食事をすることができます。この辺はタイ料理なのかな。はい、バーガーキング、チャイナタウンって書いてあるから、中国料理なんだろうな。チャーム、ゴートヌードル、これはクエッティアの店ですね。ちなみにこれねいくらかっていうと、これはセットなのか、セットなんですけど309バーツとか書いてありますからね。市内だったらね、100バーツもあれば、食べれるようなものだと思いますけど、寿司生、お寿司屋さんですかね。お寿司屋っていうわけではないんだな。日本料理っぽいですね。でここはタイレストラン&ベーカリー。はい、で正面にスターバックスがあります。こちらはカノムなんでお菓子じゃないな。こんななんか南部っぽい感じの、料理があります。はい、でサブウェイでこちらに薬屋さん。あれコンビニなくなったのかな。こちら、コーヒーショップ。コーヒーショップもね、これ一番安いので110なんでね、市内の3倍ぐらいの感じですよね。ここにタイマッサージ屋さんできました。タイマッサージ1時間1100円、1100バーツ、1100バーツなんで、あとフットマッサージが800円とか書いてあるかな。1100バーツなんで、日本よりはちょっと安い、ぐらいですね。もうタイからね帰る前にもうどうしてももう名残惜しくてタイマッサージをという方はね、こちらでどうぞ。はい、こちらもタイ料理屋だけど日本食っぽいものもありますね。は
ドナルド。ホップバー、これはまた別かな。これなんだろう。これも一応レストランっぽいな。これはなんかタイ料理なのか、ヨーロピアンなのかちょっとわからないような、お店です。リーカフェ、リーカフェって書いてありますけど、まあ、ここもメニューを見るとタイ料理なんかありますね。お、すごいステーキの匂いがする。274バーツとかでなんかケバブみたいなのが、食べられますけど、お店はこのぐらいかな。はい、これがね、ただいま、3階でございますね。こちら4階の出発階でございます。はい、で、お帰りの際にタクシーなんかでこの空港まで来る場合は、到着の前にね、運転手さんに何番のゲートだっててね、何番入り口だってね聞かれることがあります。その時は、2階とね同じようにこう番号ついてますので、ちょっと逆光になっちゃって映らないですけど、まあ、ここね5番のゲートなんですけどね、先ほどの2階の5番の、ゲートの真上にこのね4階の5番もございます。でもうね、何回か来られてる方で自分のカウンターがもうどこのね、入り口が一番近いかっていうのをね分かってる方は、もちろんねそこに、つけていただければよろしいかと思います。わからない方はね、とりあえずこのね5番、ここ5番と6番の間が真ん中になりますので、5番ぐらいに下ろしてもらって、真ん中ですのでね、でここで、ご自分のゲートを確認して、チェックインの方にね、行かれるとよろしいかと思います。はい、でこのね5番のところには、これ入ってすぐ横のところにね案内所もございますのでね、分からなかったら、5番とりあえず降りとけばよろしいんじゃないかと思います。チェックインが終わりましたら搭乗ゲートの方に進むわけですが、ここスワンナプーム空港はチェックインカウンターが国内専用とかね国際専用とか分かれておりません。タイ航空は、そのねそれぞれの航空会社の中で、例えばタイ航空なんかだったら、国内線はこのレーンとかね、分かれてたりしますけども、基本的にね、例えば国際線が右側で国内線が左の方とかね、そういう分け方はされておりません。あくまでもね航空会社ごとにしかね分かれていません。はい、ただしチェックインをした後に、進む先はね当然、異なります。国内線は、こちらですね。こちらがね国内線の、搭乗ゲートになります。これどこだろう。 C の奥かな。こちらね国内線の搭乗ゲートでございます。で、国際線の場合はねもっとね右の方にね進んで、こういうねエスカレーターが途中でありますのでね、エスカレーター登ってね行くことになります。はい、でこちら今ねここはなんだ、ここは D か DE なんですけどもね、ここにね大きい荷物とか、長い荷物とかねを預けるところがあります。そういう大きい荷物持ってる方は、まず航空会社のチェックインカウンターで、チェックインをして、荷物のねタグをつけてもらって、その後、自分でねここまで持ってきてここで預ける形になります。こちらはタイ航空の、チケッティングカウンターでございます。
い、でこちらにね両替所がありますね。日本円2293ということは、さっきの中もこの値段だったかな。余ったね、余ったタイバーツを、日本円等に変える場合はね、こちらでできるんですけども、時間があれば地下1階のね、銀行に、行って変えられた方がレートは良くなります。これは本屋かな。はい、こちらね、国際線乗られる方はここでチケットスキャンした後に上の方に、登っていく形になります。前はこっち側にもコンビニがあったんですけどなくなりましたね。その代わりやたらとこの SIM カード屋が増えましたこの辺こんな SIM カード屋とかなかったんですけどね。このね LK というところがね、ここが空港の真ん中になります。กินแล้วอ่ะไปคนเยอะจังวันนี้มาหน้าวันนี้はい、こちらですね、登っていきます。なんかあるのかなこれ。ここにお土産屋さんができてる、キングパワーの。どうなんだろう、中よりは若干安いのかな。はい、ここも銀行があります。2293だから同じだな。でここに本屋で、ここにも大きなね荷物を預けるところがあります。あれ、コンビニ完全になくなったのか。あ、ここにあった、セブンイレブン。ここはどこだ、9のね、カウンターの裏のところにねセブンイレブンがありましたね。あとその隣には何だろう、薬屋さんみたいなものがあります。こちらオートップのお店がございます。どこだ、Uカウンターの奥ですね。でこの奥なんか工事してるな。あれ、チェックインカウンター一つなくなったぞ多分。こちらにローソンがあります。ローソンになったんだ。しかもすごい広いな。ここ空港できた時はあれどこだったかな、確かファミマだったような気がしますけどね、ファミマしかなかったんですよ、この空港内には。ドームワン空港の方にはねセブンイレブンしか、なくてね、なんか利権みたいなのがあると思うんですけど、でその後セブンイレブンに変わって今ローソンができたんですね。はい、でここに郵便局があります。郵便局も小さくなったな。私は以前ねここの郵便局でよく記念切手を買ってね日本に
絵はがき出してましたけどね、今もう絵はがきの記念切手も売ってないのか。ここにメミスタンプテスタンプ。あ、スタンプに、ああ、今こんだけしかないんだな。9バーツ、今国内郵便9バーツなのかな。日本へはね9バーツで送れないので、1枚では送れないですね。はい、でこちらはですね、一番端っこです。免税のね、払い戻しの手続きのねところがあります。ちょっとね、私も最近調べてないのでなんともちょっと言えないんですけども、もし変わってなければですね、以前と最終的に手続きをするところは出国をしてからなんですね。ただ出国をしてから手続きなんですけども、その前に出国する前に、ここで、書類をなんかスタンプかなんかね押してもらって、その後に出国して中で払い戻しの手続きを、するようになってました。変わってなければ多分今もねここにカウンターあるということで多分そうなんじゃないかなと思います。なのでね、やはりタイでね買い物、される方ってね多いと思いますけども、免税のね手続きされる方は出国する前にね、忘れずにこちらの方に、来て手続きを行ってください。はい、ではこれでね、今2階3階4階と来ましたので、今度は、下に下がって1階へ行ってみたいと思います。今ねこちらで荷物をねラップみたいのでぐるぐる巻きにねしてくれてます。そのままだとねちょっと預けられない荷物みたいなのねパッキングしないといけないのは、ここでね何箇所か随所にね、入り口のところにありますのでね、そういう荷物をお持ちの方はこちらでパッキングをしてください。ただねこれ1個200バーツなんでね結構高いですよ200バーツか、前確か120バーツだったと思ったけどな。1階にやってまいりました。1階っていうのはね基本的に車ですね、タクシーとかバスとかに乗る階になります。で、上3階かな、3階でちょっと話しましたけどね、こちらに、フードコートがございます。場所は8番出口のところですね。はい、フードコートがございます。私はねちょっと今日はすごい混んでるな。今日はここで食事しないので、軽くね漢字だけ紹介しようと思います。こちらでまずね、カード買いまして、このねお店で購入をして、残った金額はねまた再度、お帰りの際にねここで払い戻しということになります。変わったなだいぶ。で金額もこの奥にもあるのか。これ奥カレー、そうか、これゴーのお店なんかあるんですね。クッティアオルアアユッタヤので、これで一番安いので50バーツ50バーツですので、市内よりもね若干高いかなというぐらいですね。こちらもクッティアですね。こんなねお店がございます。60バーツ70バーツというところが多いですね。はい、ですのでね、出発前空港チェックイン終わって、時間がね、かなり余ってる方はで、安くね、帰国前に最後にタイ料理食べたいという方は、こちらの1階のね
フードコートご利用ください。あ、カフェになったんだ。はい、すごい混んでますね。最初に言いましたこのね1階というのは、基本的に車に乗るところということで、メータータクシーに乗られる方はこのね外にタクシー乗り場ありますので、そちらから、乗ってください。であとこちらはね、バスですね。コチャンとかあるんだ。コチャン航空มีกี่โมงครับไปเกาะช้างมี7 โมงกับ 11 โมง 7 โมง11 โมงวันนี้หมดเร็วใช่ไหมครับ หมดแล้วค่ะ はいこちゃん650バーツでいきそうです。ค่า650ไปไหนครับค่าเรือเหรอครับรวมเฟอร์รี่ไปเกาะช้างค่ะ じゃあハーサイカーとได้ค่ะ 650あ、こんかはい、片道ね650バーツねこちゃんで一応今確認しました。港まで行って、船代と、あとね、このチャン島に着いてからの、中のね移動の、車代ですね、そこまで入るそうです。はい、でこちらには、パッテヤ行き、フワヒン行きっていうのがございます。143バーツですね、パッタヤまで。ただしですね、ここから出るパッタヤ行きはカマイから出るパッタヤ行きとあれ違うのかな。私1回乗ったらですねバスターミナルに行かなかったんですよね。フワヒン190バーツ190バーツだそうです。フワヒンこれだけかな。これはなんだ。本県うどん谷のんかいに行くバスがここから出ています。あとシーラチャーですね。オークトゥクチュアモン、シーラチャーレムチャバンはオークトゥクチュアモンなんで、なんだろう、毎時0分なのかなかわかんないです。まあ1時間に1本出てるようです。この辺のカウンターは何なんだろうな。エアポートエクスプレス中盤、こんなんもあるんだ。180バーツで。へえ。これあれかな、 S1 とか S2 とかっていうやつとは多分違うんだよな。はい、こちらがね、1階ですね。で外が、タクシー乗り場、メータータクシーでございます。最後地下1階にやってまいりました。でこのね地下1階は大雑把に言うと、まず何といっても、エアポートリンクの駅があります。パヤータイまでね行く、バンコク方面の、電車ですね。エアポートリンクの駅がこの地下1階にございます。他には、このカフェ的なね、お店とか、あと銀行ですねございます。はい、こちらに、レストランがございますね。でここにも SIM カード AIS だ。で奥にはセブンイレブンがあります。ここでも空いてていいかもしれないな。
この辺はねカフェですね。まあ上よりは安いですけど市内よりは高いです。はい、でね、ここに貸本銀行があります。ここはね同じ、貸本なんですけども、あれここ今同じレートになったのか。日本円2296。前はこれね上の貸本とレートが違ってたんですよね。はい、でこちらが、エアポートリンクのスワンナプーム駅でございます。今ねちょうど列車が到着したところですね。スワンナプーム駅、チケットはこの、販売機でも買えますし、向こうの窓口でも購入することができます。でその奥ですね、こちらにもカフェ的なものが並んでまして、でこちらにね両替所が並んでます。4軒ぐらいあったかな。確かここにあるお店はほとんどねレート変わらなかったと思ったんですけどね。はい、ちなみにいくらでしょう。先ほど2296でしたけども、2555か。なので250バーツぐらい違うんですね、先ほどのところと。ここに貸しコンがありますけど、ここね同じ貸しコンなのにね、さっきのところと全然違うんですね、レートが。まあなので、こちらのねお店開いてる時間でしたら、こちらでね両替された方がいいと思います。ここは朝スーパーリッチ5時半から夜のね11時って書いてありますね。はい、2555か。福岡空港の2300とかを見たらもうちょっといいかなと、思ったんですけどね。というか福岡空港のあそこの両替所が意外に頑張ってんのかな。でここに、カプセルホテルがあります。こっちの方にもこれもだったと思いますね。ここもねカプセルホテルがあるんですね。まあ、なんでね、夜着いてちょっともう電車もなくなっちゃってるし、バンコクの街の中までは出るのはちょっとっていう方は、まあ、こちらに泊まることもできます。ただね確かね値段結構高かったような気がするんですよね、ここは。でしかもシャワーもないし、まあなんで本当に緊急用みたいな感じになるかと思うんですけどね。まあこういったものもございます。はい、これでですね、一応一通り私たち旅行者が使用する、スワンナプーム空港の紹介でございました。タイ旅行はねこの空港、使われる際はね、ぜひ参考にしていただきたいと思います。はい、ありがとうございました。コクマカ、サワディーカ。